どうも、怪しさ 120% の男、ブス島です。今回プレイするゲームは、遺作となります。はい、もう超有名作でございます。この作品は1995年にですね、PC98 版で出ておりましたが、実はね、PC98 版でやろうと思ったんですね、本来は。ちょっと訳あって、PC98 版できなくて、これ DMM さんで購入しました。あのヒントカードっていうのがあったんですけど、それがなくってですね、もうどうしようもなく購入したという感じで、まあせっかくだからこっちの DL 版をやってみようかなという形になっております。なんとね、フルボイスなんで今回ブス島手抜きができます。ちょっと嬉しいでございますね。はい。で、あのこの遺作という作品なんですけど、まあ脱出ゲーの先駆けとも言ってもいいかもしれませんね。まあ要は、まあ単純にストーリーを言ってしまうと、まあ監禁されてそこから脱出するっていうね、もう親父シリーズでは有名なこの遺作さん、三兄弟の長男の作品ですね。いや、こいつもなかなか畜生っぷりがね、半端ない野郎でございますが、まあこいつからね、攻略サイトとか見ずに今回は、まあ、いつも見てないんですけど、攻略サイトを見ずに全員脱出させてみようかなと、記憶のみでやっていきたいかと思います。いやー、なかなかね、面白い作品ですからね。ただ今回、まあこれ第一発目なんですけど、オープニングめっちゃくちゃ長いっす。確かちょっとそこだけね、ご了承ください。いやー、でもリニューアル版は正直ね、これやるの初めてなんですよ。おっと、これマウスカーソルが映ってねえな。ちょっとマウスカーソル映すんで、ちょっとお待ちくださいね。はい、ということでマウスカーソルちょっと出してきました。まあせっかくだからマウスカーソルないとこれね、面白くないのでやっていきたいかと思います。いやー、この作品ね、オープニングめっちゃ長いですからね、ちなみに。そこだけご了承ください。それでは早速やっていきましょうか。それでは、ポチリと。あれ？始まんねえな。ポチリと。あ、こうですね。はい。7月22日、終業式という形ですね。リニューアル版、どうなんだろう。リニューアル版というか、こっちはね、やったことないからね。うっぷ。お、主人公ですね。てんてんてんと。うっぷっぷっぷ。お、気持ち悪い。うぷぷ、昨日は親父と飲みすぎたからな。あれ？まだ学校にいたの？いいね、ボイスね。あれ、まだ学校にいたなって。いや、ブス島のこれよりよっぽどいいな、俺。あけみこさん、何やってんだよ。もうみんな帰っちまったぜ。なんかお酒臭くない？おい、まあ細かいことはやめとこう。はい、はは、気のせいだろ。そうそう、気のせいでございますよ。ダメだよ、お酒は二十歳になってからでしょ。いや、みんな二十歳以上ですから、ここにいる人たちはね。二十歳以上ですが、これコスプレでございますので。はい、梅酒だよ、梅酒。梅酒だってお酒だよ。いや、そんなことないよ。はあ、いちいちうるさいなお酒くさい。はあ、はあ、もうよしなさいよ。あ、ボイス好きいいな、やっぱな。おー、調べられますね。まあとりあえず会話をしていきましょう。あ、目が勝手に、マウスがいつもの通り勝手に。なんだ、ベストのポケットにはオーラン学園の交渉がついている。ほうほう。あ、違う、交渉じゃねえんだよ、俺はこっちだ。ちょっと、いやらしい目で見ないでよ。いや、そりゃ見るに見るに決まってるじゃん。ダメです、ダメです、バカを言うな。この澄んだ目を見ろ。あ、ブス島と一緒っすね、これはね。陸に打ち上げられたホッケのような目をしてるわ。すげえ例えだな。お前な、意味不明なこと、意味不明の例えするなよ。健太くん、明日から夏休みだね。そうですね。いや、もう今はちょっといろいろとね、そうだったか。冗談はやめてよ。ついさっき終業式が終わったばかりじゃない。俺は教室でサボってたから終業式なんて知らない。そんなことしてるから高島先生に怒られるのよ。ほほう。あきみは目鼻たちがはっきりしており、化粧したらとてもだからに見えないだろうって。まあまあまあ、ちょっといろいろとブス島マーク大活躍だな今回もな。
よいしょ。ケンタ君、帰らないの？ジンパチがさ、待っててくれって。ふーん、ジンパチ君と帰るんだ。そうですよ、わかんないけど。ヒッヒッヒ、アゲミ。な、何よ。本当は俺と一緒に帰りたいんだろ。バカなことを言わないで。私は同い年の男の子になんか興味がないわ。うわ、このドヤ顔。いいね。チェ、アーギミはジジイ趣味かよ。ジジイなんて言ってないでしょ。私は大人の男の人が好きなだけ。あー、でも当時考えるといたな、そういうやつ。70歳ぐらいの。あ、怒った？別に、私は心の広い女の子だから。くそ。じゃね、ケンタ君。あー、なんかいい生活ですね。うん、なんだよ、退屈してるからもう少し話していけよ。黒板とでも話をしてなさい。なかなかきつい女だな。あけみのやつ、最近やけに大人っぽくなってきたな。同年代なのになんか取り残されたような気がするよ。あー、でも同年代の女性って確かにね、この頃って大人っぽい女性いて多かったな。もっともあけみとは、あけみと全く違ってクラスは小学生みたいな女の子もいるけどね。まあだろうな、そういうのもいるわな。そういえばジンパチが言ってたよな、今は使われてない旧校舎裏でアケミと、うん、吉沢先生が抱き合っていたって。なんかこういうの、まあまあいいか。うん、新聞記者気取りのジンパチの言うことなんて当てにならないし、もしそれが本当だったとしても俺には関係ないことさ。うんうんうん、うん、この窓、うんうん、まあガラス張りになってると、はい、黒板が反射しているその光の強さを見れば今が夏であることを説明する必要は、まあ、まあ夏ということですね。この袋の中には多分薄汚れた体操着が入っているのだろう。うん、3の A の教室だと。たとえ何が書かれていようと興味のないようであることには、うん、うん、興味ないと。うん、椅子と机が並んでる。ドアが半開きになっている神経質なジンパチが見たら眉間にシワを寄せて締めに行くだろう。ほうほう、神経質なんだ。うん、校内放送や授業、うん、開始のチャイムはこのスピーカーが流れている。あれあれ、なんかちょっとイラッとする声だな。あれ、ケンタ君帰ってなかったんだ。ああ、ブス島一番こう嫌いなタイプっすね、この手のタイプは。うん、なんだよ。うん、リカちゃんもまだ学校にいたのか。放送部の部活があって。わ、ちょっと軽くイラッとすんな、なんだろうこれ。喋り方といい、体つきといい、リカちゃんって小学生みたいだよな。まあたとえね、うん、そういうやついるよな。それでケンタ君はどうして学校に残ってるの？どうでもいいじゃねえか、俺はこれから特別授業なんだよ。かわいそう。うーん、悪い人ではないんだろうけど、まあブス島は軽くかなりイラッとするタイプですね、本当に。おいおい、信じるなよ。うん、リカも一緒に付き合ってあげようか。一人称を自分の名前で呼ぶやつは大体ろくなやついないっすね。はっきり言ってもう、うん、へ、特別授業が終わるまで待っててあげる。いや結構です。あのねリカちゃん。何？この学校に特別授業なんてシステムあったかな。あ、ケンタ君は嘘をついたんだ。これは冗談って言ってほしいな。嘘じゃなくて冗談って言ってくれれば主人公全く同感だ、俺も。うん、ケンタ君、嘘をついちゃいけないのよ。腹立ってきたな。だから嘘じゃなくて冗談だってば。もうケンタ君、夏って暑いよね。まあ夏だからな、当たり前だよ、夏なんだから。主人公と結構シンクロすんね、この辺ね。そっか。うん、なんかこの子と話してると調子狂うわな。夏休みって長いから嫌い。うん、いや大好きだけどね、休んでられっから。へ、だって友達と会えなくなるから。学校で会えなくなるだけでいくらでも外で会えるじゃないかよ。だってリカ、友達を誘うのが恥ずかしい。知るかそんなこと。今さらだけどリカちゃんって変わってる。うん、ケンタ君ともしばらく会えないね。あ、まあ俺的には嬉しいけどな。うん、そんなことはないよ、8月に登校日があるぜ。うん、確か10日だったよね。
健太くんはちゃんと登校日に学校へ来るんだ。学校に来るのは面倒だけど、あ、琴美ちゃんか、琴美ちゃんに会えるからな。ああ、健太くん他のことを考えてる。俺考えますよ、もう。う、鋭い。健太くん、何を考えてるの？エロいこと。だから、別に10日じゃなくても会おうと思えば会えるよね。え、健太くんが私を誘ってくれたら会えるよね。いや、絶対誘わないと思うよ。へ。おい、健太。男の声。あ、これがジンパチか。まったく、ずいぶん待たせやがって。健太くん、私帰るね。はい、さよなら。健太、今教室を出て行ったのリカちゃんだろ。おー、そういえばこんなやつだったな、ジンパチって。そんなことよりジンパチ、待たせすぎだぜ。悪い悪い、部室の掃除が思いのほか面倒でさ。ほう、だいたいな、お前の顔は新聞部って感じじゃないんだよ。失礼な、顔で人を差別するのか。いや、そういうわけじゃねえけどさ、別に差別なんてしてないさ。俺はただイメージの話をしてるってわけだ。ところで健太。なんだよ。あ、な、ほんとシンクロすんな。リカちゃんと何を話してたんだよ、それも二人きりで。まあ、どうでもいいことだよ、はっきり言って。ジンパチ、変に勘ぐるなよ。お前の書いているオーラン学園マル秘情報は危険すぎるぜ。書かないよ、僕はゴシップに興味がないから。ほう、嘘つけ。ゴシップに興味のないやつが盗聴器を持ってるもんか。ケンタ、その話は内緒なはずだろ。汗出てる。へえ。そんなことを言うなら、ケンタが推理小説マニアでパソコンオタクだって言いふらすぞ。それは別にいいじゃねえかよ。チッ、わかったよ。ケンタなんかにアケミちゃんの話をしなければよかった。あれ以来ケンタは僕のことを誤解してるんだから。ジンパチが話したそうだったから俺は聞いてやったんだぜ。そういう話をケンタが好きそうだから、僕は自分が持っている情報を提供したまでだ。それっぽい言い訳だな。何が情報提供だ。俺は自分の恋愛以外には関心ないが、あ、関心がない。よく言うよ、恋人なんかいないくせに。言ったな、そういうお前こそいないじゃないか。僕がいないんじゃなくて、意識的に作らないだけだ。まあ、どっちもどっちもだな、言い訳は。てんてんてん、不毛だ。なんで俺たち喧嘩してるんだ。分からん。仲いいな、この二人な。ジンパチ、俺に話があるんだろ。そうだった、話があるからケンタに待っていてもらったんだ。なんだよ話って。どうせ帰る方向は同じなんだから、歩きながら話をしようぜ。まあそうだな。知恵、それなら教室じゃなくて校庭で待ってればよかったや。外だと暑いだろ。まあブス島が学生の時なんかね、教室にクーラーなんかないからね、そんなもんね。唯一あったのは冬場にダルマストーブがあったぐらいだったからな。ケンタ、いいから早く行こうぜ。行きましょう行きましょう。へいへい、わかりましたよ。なんか校舎の中が静かだな。終業式の日にこんな時間まで残ってるなんて、俺とジンパチぐらいだよ。正門は閉まってるだろうから、遺作扉から出ないと。な、随分武装な名前だな。あのジジイ、正門が開いててもあの小さな扉から出入りするんだ。まったく変わったジジイだよ。なあケンタ。うん？誰もいない夜の学校ってさ、きっと気味悪いだろうな。あはは、肝試しでもするつもりか。絶対したくないね。やるって言えばもちろんケンタも参加するだろ。ブス島はしません。うん、冗談じゃない。俺はそういうのが苦手なんだ。そうか、面白いと思ったんだけどな。主人公と気合うな。ジンパチ、まさか俺に話って肝試しのことじゃないだろうな。違う違う、あれはただの思いつきだよ。じゃあ話ってなんだ。おい、早く帰れ。うん、え、学校はお前たちの遊び場じゃないぞ。来たな、イサク。こいつっすよ、イサク。ほんとキモいな。チッ、噂をすれば用務員のイサクかよ。なんだその目は。悪かったね、生まれつきなんだ。お前の体には悪魔が宿ってるようだな。何言ってんだよ、この今こんなこと発言したら、ほんとすぐね、なんか問題になるよ、こんなこと言ったら。年上の人間は敬うもんだ。年を取ればいいってもんじゃないや。おい、よせよ。伊藤伊作、あ、伊藤じゃない、これ伊豆伊作って読むんだよな、確か。伊豆っていう、あれだったな。わしのことをバカにすると
そのうちに罰が当たるぞ。うん、変態野郎なんだからバカにされて当たり前だ。ケンタ、口の聞き方に注意しろよ。いいんだよ、あんなジジイ偉そうなこと言う資格もない。うん、ジンパチだって知ってるだろう。イサクが女子生徒の体操着とか盗んで問題になったの。ド変態だな。知ってるけどさ。それだけじゃない、いきなり女生徒に抱きついたこともあったじゃないか。うん、あいつなんでクビにならないんだろう。学校だって波風を立てたくないんだよ、きっと。やだやだ、あ、やだやだ、俺が学長や理事長なら今日にでもクビに、クビだ。邪魔よ、出入り口の前で立ち話なんて。あ、いい声。あ、みゆきさん。おう、おお、なかなかクールビューティーな感じですね。ち、今日はやたらに小言を言われる日だな。あなたたちが悪いのよ、こんな場所で立ち話なんかしてるから。いくら遺作扉が小さいからって少し避ければいくらでも通れるだろう。遺作扉なんて呼び方はあまり感心しないわね。いいんだよ、みんなそう呼んでっから。ケンタ君ってみんながそう呼ぶから自分も呼ぶわけ？あー、きついな、罵られて。あー、違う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 な、うるさいな。いいっすね、あ、嫌いじゃねえぞ。要するにケンタ君には自分ってものがないのよね。遺作扉って呼んだだけでそこまで言うか。私、自分の考えを持ってない人は嫌いなの。いやー、でもそういえばそうだな、こういうキャラいたな。なんかやっぱり忘れてるな、相当。うん、おい、いいんだよこんな女なんか。うん、さあどいてちょうだい。はい。お前な、もう少しマシな言い方できないのか。私としたらこれが精一杯の丁寧な言い方だわ。あー、性格きついな。二人ともよせよ、僕がどけばいい話だろ。ケンタ君、あなたもジンパチ君を見習ったらどうかしら。あー、いい感じですね。ムカつくな、みゆきのやつはいつもあの調子だ。ケンタ、みゆきさんに少しは優しくしてやれよ。ててん、あの出来事があってからまだ1年しか経ってないんだぜ。ちえ、またその話か。あんなことが学校で起きるなんて今でも夢を見てるみたいだ。みゆきさんの妹があんなことになるなんて。あー、これはちょっと仏島マーク入ってますけど、まあ察してください、何があったかは。事件ですよこれは。うん、よせよもう。犯人はまだ捕まらないし、みゆきさんだって心の傷が癒えてないはずさ。まあこういうシーンで言うのもあれだけど、マジで綺麗だな。16色の時も確かこんなような感じの絵あったけど綺麗だったよな。まあ今回はちょっと Windows 版でやってるからあれですけど、いやいやいや、すごいな。うん、分かってるけど、ああいう高飛車の態度取られると。妹があんなことになったから男性不信に陥っているんだよ。うん、冗談じゃない。世の男性が全てあんなひどいことをすると思ってるのか。もうその話はよそうぜ。なんだよ、ジンパチが始めた話だぞ。うん、ちょっと違う。ところでケンタさ、夏休みに何か予定は入ってるのか。え、旅行に行くとか田舎に帰るとか。俺は田舎なんてないし、旅行に行く予定も今のところはないけど。そうか、よかったよ。うん、はあ、今年の夏休みはめちゃくちゃ遊びたい気分なんだ。ジンパチ、何が言いたいんだ。僕の一番気の合う友人って言ったらやっぱりケンタだろ。そういうことなのね。まあそうだろうな。ケンタだってオーラン学園最後の夏休みに思い出の一つも作れないんじゃ寂しいよな。まあ寂しいだろうな。うん、だから一緒に思い出を作ろうぜ。お前、俺を待たせたのはその話をするためなのか。ああ、そうだけど。なんだよ、電話でも済む話じゃないか。そう言うな、この話の続きは電話でするからさ。おい、一緒に帰るんだろ。悪い悪い、部室にカメラを忘れた。ちえ、また待たせるつもりかよ。ケンタ、先に帰っててくれよ。え電話がかかってくるのを楽しみにしてろよ。なんだあいつ、おかしなやつだな。4月28日午前9時30分。ふわ、なんていい天気なんだろう。天気がいいとなぜか早く目覚めちゃうんだよ。ジンパチ誘ってプールにでも行こうかな。おお、主人公の部屋か。おお、 PC98 機、
そして、はい、さすがエルフ、これね、うん、ゆいちゃんじゃないですか、これね、同級生2の通販で購入したゆいちゃんミラーだ。これ売ってたな、実際。ナルシストではないが、身だしなみを整えるため鏡くらいは必要だろう。うん、寝るときもカーテンは開けたままだ。天気がいい日、早く目覚めるのは朝日が眩しいからかもし、あ、眩しいせいかもしれない。そういえばあれですね、これね、今回収録めっちゃ長くなると思います。確かオープニングめちゃくちゃ長いんですよ。今回オープニング丸々1本撮っちゃうつもりなので、ちょっとそれだけご了承ください。オープニングプロローグか。うん、本当は17インチのディスプレイが欲しかったが、今のところは高値の花。そうっすね、当時17インチめっちゃ高かったもんな。もうブスジも持ってませんでしたよ。しかもブラウン管ね。うん、できることならカレンダーをめくりたくない。夏休みが永遠に続けばいいと俺は思っている。見てるだけで汗の滴り落ちそうな服が背中を向けてぶら下がっている。コンプティックとかあるんじゃねえかこの辺。横倒しにしたカラーボックスの中には推理小説の本ばかり入っている。ブス島はね、ここね、アップル通信とかね、あとオレンジ通信とか、なんかそういうものにパソパラとかいろいろ入ってましたね。うん、もう隠す気もなかったって感じでございますね。このカラーボックスは中学の時から使い続けている。うん、これ今ないだろ、あるのかな。たくましい体に憧れて買ったものだが、最近は触った記憶すらない。あ、 CD コンポ。おうおう、静まり返った、うん、部屋が苦手なので、俺が部屋にいる時は必ず電源がオンだ。うん、横に座るよりベッドで座ってる時間を、うん、この椅子に座るよりベッドで座っている時間の方が長いだろう。いや、ブス島椅子なんだよな、いつも。お、トゥルルルル。お、部屋の中をぼんやり見渡していると、いきなり電話のベルが鳴り響いた。電話があんのかよ。いいな。俺はけたたましい音から解放されるため受話器を取った。まあこの頃携帯なんかなかったもんな。またポケベルとかだったもんな、98の時って。もしもし。カメよ。こいつつまらなかった。止まった、時が止まったわ。いや、腹を抱えて笑っているところだ。嘘つけ、いつにも増して冷静な声だぞ。そうなるよ。ちょうどよかったよ、ジンパチ。え、うん、ジンパチ誘ってプールにでも行こうと思ってたんだ。ってことはケンタも暇なんだな。めまいがするほどいい天気だし、プールに行こう。ダメだよ、僕の約束が先だ。なんだよ、約束。ケンタ、プールじゃなくて遊園地へ行こう。お前な、何が悲しくて男二人で遊園地に行くんだ。心配するな、ケンタが行くって言えばその問題は解決する。ほう、え、要するに思い出作りその一ってところだ。ジンパチ、まさか女の子を誘ったとか。南部園遊園地知ってるだろ。ああ知ってる。彼女たちには南部園遊園地の入り口に十字って言ってあるんだ。おおい、彼女たちって誰のことだよ。それは来てのお楽しみさ。それ急ごうぜ。ちっ、何がお楽しみだ。それにしてもジンパチのやつ、一体誰を誘ったんだろう。おお、なんかザ遊園地って感じですね。南部遊園地の入り口に十字だったよな。待てだよケンタ。なんか昔風ですね。ジンパチ、いきなり電話しを切るなよ。悪い悪い。あれ、ジンパチ。なんだよ、変な声を出して。ジンパチがカメラを持ってきてないのは珍しいな。あ、なあ。校舎の中でも校庭でもカメラを持っているジンパチだ。忘れただけだよ、ケンタ。なんだ、もう一人の男ってケンタのことか。セリサはミオでいいのかな。あれ、ミオじゃないか。ケンタに似合わないぜ、遊園地なんてさ。結構好きですね、こういうのは。うん、その言葉はそのままミオに返してやる。まあブス島並ぶの嫌いだからな。うん、ジンパチのやつ誘ってくれるのはいいけど突然すぎる。なんだよ、ミオも今日誘われたんだ。ああ、たまたま早く起きてたからよかったけどさ。へえ、俺と全く同じ状況だな。本当は昨日誘われて今日は寝坊しそうになったんだよ。サバサバしてるね、いいね。なんでわざわざ言い換えるんだよ。ケンタと同じ状況だなんて私のプライドが許さないのさ。きつえな。
ちょっとやっぱこういうところ気になりますよね。うん、薄いシャツ1枚なのでミオの胸の形まではっきり分かったような気がする。おー、いいじゃん。ほら、どこ見てるんだよ。父ですね。はい、それでなくても鋭い視線をミオはさらに鋭く光らせた。うん、いつも怒っているような顔をしているがよく見ると美人である。いや、十分美人だよ。うん、ミオは相変わらず目つきが悪いな。鋭いって言えよ、鋭いって、うん、まあ同じようなもんだよ。もしかして怒ってる？怒ってないよ。怒ってますねほら、怒ってるじゃないか。あのな、お前が変なことばかり言うからだろまあ、うわ、この声、うわ、なんかこの二人合わねえだろう。うん、あれ、リカちゃんも来てたのか。リカ、ケンタ君が誘ってくれたのかと思ってた。いや、もちろんケンタだってリカちゃんに来て欲しかったよな。うん、ああ。さーてと、今日は遊びまくろうぜ。あ、いいです。あ、へー、動いてる。すごい。ドスマンって動いてたっけな。まあまあまあいいや。うん。ペシプです。ペシプ。あ、いいっすね。遠慮しないで食べろよ。もういらない。ミオさんって面白い。それよりジンパチのキャラクターが問題だよ。あいつ済ましていれば結構いい男なのに。そうだよね。うん、ジンパチという名前と新聞部ってイメージがあいつを崩しているな。それにジンパチくんって結構お茶目なところがあるから。うん、あいつはああ見えてノリがいいぞ。リカね、今でも覚えてるよ、ケンタくんとジンパチくんが定額になった時のこと。あははは。は、理事長室に水の入った、何？そこまで言いかけるとリカは熟したさくらんぼのように顔が真っ赤になる。コンドームだろう。リカはコンドームという名詞が恥ずかしくて言えなかったのだろう。別に恥ずかしくもないけどね、これくらいは。水の入ったそれを理事長室の机に置いたんだよね。あの時は俺も驚いたよ。なんたってジンパチから誘ってきたんだから。人は見かけによらないんだよね。まあいいやつだね。だからジンパチのやつ彼女ができないんだよ。でもね、リカは、いきなりリカの声が小さくなった。リカはケンタ君の方がかっこいいと思う。ああ、はい、さようですか。え？なんでもないよ。てんてんてん、あ、てんてんてん、はてなはてなはてなが。ジェットコースター怖かったよね。胃のあたりが何とも言えない感覚になるような。あ、わかる。でもリカ、ミステリーハウスの方がもっと怖かった。ほう、実は俺もああいうのが大の苦手だったりして。いや、主人公と結構気合うぞこれ。ほれ、このポップコーンを全部食べないと。食べないとどうなるの？これからジンパチのことをイサクって呼んじゃうぞ。それやだな。やめてくれよ。ミオ、ずいぶんスカート短いね。そりゃいいや、俺もジンパチのことをイサクって呼ぼう。私あのおじさん嫌い。おい、いきなりマジレスになったね。もう空気読めやって感じだけど。リカ、あいつを好きなやつなんかいるかよ。あのおじさん、女子トイレを掃除するふりをして覗くんだよ。まあイサクだからな。あちゃー、とんでもねえ野郎だな。隣のクラスのかなこちゃんは水着を盗まれたって話だし、私は絶対にみゆきの妹をやったのはイサクだと思ってるんだ。あの事件があった時、イサクさんは理事長の家にいたんだって。本当に運がいいやつだよな。普段の素行だけで考えたら絶対にやつが犯人だと思われるぜ。まったく、あのじじいはオーラン学園の女子生徒の敵だよ。そ、ケンタと同じだ。そうなんだ主人公。そしてミオは男子生徒の敵なんだろ。ケンタ、お前もポップコーン食うか。いや、こういうサバサバした性格の女性はいいな。やっぱいらない。楽しかったよケンタ。あはは、さすがに疲れたけどね。ジンパチ、誘ってくれてありがとな。ケンタ君、今日はすごく楽しかった。いや、リカちゃんの悲鳴がまだ耳に残ってる。やだケンタ君ったら。さてと、今日はもう帰ろうぜ。あ、また一緒に遊ぼうな。ケンタ、また電話するよ。お、頼むぜ。8月5日
午前10時一丸丸丸って感じですね。トゥルルルルトゥルルルルっていうか、やっぱりプロローグ長いね、結構ね。よいしょ、トゥルルルと、誰だ電話なんかかけてきやがるのは。ふわー、よいしょ、せっかく気持ちよく寝てたのに、もし間違い電話だったらどうしてくれよ。はいはいはい、よいしょ、俺はまだ目の覚めてない体を引きずるようにして受話器を手に取った。もしもし。もしもし、ケンタか。おう、あ、ジンパチ。ケンタ、電話に出るのが遅いよ。あと一回コールして出なかったら受話器置くところだった。お前な、こっちから何度電話したと思ってるんだ。え、今度は俺が誘おうかと思って何度も何度もジンパチの家に電話したんだぜ。あ、悪い悪い、多分出かけてたんだろうな。夜のアルバイトでもしてたのか、してるのかよ。まあそんなところだ。おお、ははは、さては一人で抜け駆けしてるな。抜け駆け、やだやだ、彼女ができると男の友達に冷たくなるんだ。彼女なんていないよ。ふんへーほー、やだな、僕のこと疑ってるのか。まあ友達としては嬉しいことだけどさ、いいやつだな主人公な。うん、僕に彼女ができることが。だってジンパチ、お前がホモだという噂を否定されるじゃないか。僕がホモ。うんうん、神聖ホモ。だ、誰だよそんな噂をばらまいてるのは。俺とか言うなよ、俺。主人公、お前やっぱいいやつだなこいつな。うん、ひどい。うん、オーラン学園マル秘情報に書いてあることの方がもっとひどいと思うけど。ケンタ、せっかく琴美ちゃんと一緒にプールへ行く約束を取り付けたのに。琴美ちゃんと。あ、もうケンタなんて誘ってやらない。来ましたねヒロイン。ごめん、謝る、すまん、俺が悪かった。本気で謝ってる。ホモだなんて冗談だよ、ただジンパチが遊んでくれないから憎まれ口の一つも言いたくなって。チェ、琴美ちゃんの名前を出すとケンタは態度が急に変わるんだ。で、どこに行けばいいんだ。11時に市民プールの前だよ。おー、わかった、必ず行くから。ガチャ。琴美ちゃんに会える。おお、なんかドキドキしてきちゃった。なんかういういしいの。親に無理を言ってつけてもらった電話だ。この電話が部屋に置かれて以来、母親は毎月の通話料に目を光らせている。そういうもんか。そうだね、当時ってそうだよな、本当電話なんかなかったもんな。うん、よいしょ、長いだろうと。はい、ゆいちゃんミラーと8畳ある、広いね。うん、ゆいちゃんミラーと、はいはい、うん、はい、なんかあるかな。うん、はい、サマーセーターを着込むと海パンを無造作に巾着袋へ突っ込んだと。うん、琴美ちゃん、よくジンパチの誘いを OK したな。うん、俺は朝川琴美という名前を思い浮かべただけでときめいてしまうのだ。若いね。そう、彼女ほど俺の理想に近い女性はいないと思っている。優しくおしとやかで、もちろん容姿だって抜群、声だって可愛いし、勉強もできる、パーフェクトだな。ブス島は基本的に目つきがきつくって強くて高身長かつ性格が悪いやつが好きですね。うん、いいな、そういう方が。うん、いつの日か彼女と友達以上の関係に。まあそう思ってるうちはなれませんね。うん、もしかしたら今日が特別な関係になるきっかけの日になるかもしれない。俺は鏡に映る自分の姿を念入りにチェックすると、ダットのごとく家を飛び出した。うん、おー、でもほんと絵綺麗だな。ちょっと早く来すぎちゃった。あれれ、ケンタが時間前に来るなんて珍しいな。ジンパチ、琴美ちゃんは。心配するなよ、ちゃんと連れてきたから。こんにちは、ケンタくん。おー、お嬢さんって感じだな。うん、こんにちは、ケンタくん。はい、こんにちは。今年の夏はすごく暑いわね。そうだね、冬よりも暑いよね。ケンタ、言ってることが尻滅裂だよ。緊張してんだよ、笑うなよ。もういいっすね、とりあえずここでしょ。たとえブラウスの上からでも彼女の胸を見ると心臓の鼓動が速くなる。まあ若いな。
学校以外で琴美ちゃんに会うのは春にみんなでお花見をした時以来だよね。あの時はごめんなさい、私だけ先に帰ってしまって。うん、気にしなくていいよ、家が厳しいから仕方ないよね。健太くん、今日はできるだけ最後まで付き合うから。いい子じゃな、いい子じゃねえかよ。うん、嬉しいな。おお、あ、右クリックすると、こういう風になんだ、履歴とか、こんなのあるんだ。まだセーブもできませんね、そういえばね。ねえ健太くん。はい。何？宗光くん連れてこない方が良かったわよね。え、あ、そういえば宗光っていたな。え、出かける少し前に彼から電話があって。畜生、宗光のやつめ。どうしても一緒に行くって言われたけど、勝手なことをすると健太くんたちに悪いと思ったから。俺は別に来ても良くないよ。え、どっちだよ。あれで変な言い方をしてしまった。健太くん、何尻滅裂なことを言ってるの。あけみもいいな。なんだよ、あけみも来てたのか。悪かったわね、私も一緒で。あ、このドヤ顔来ましたね。冷静に考えてみたら、女の子は琴美ちゃん一人ってのも変だよな。健太、今日は泳ぎまくろうぜ。琴美ちゃんの水着姿が見れる。健太、聞いてるのか。ジンパチ、どうしてカメラ持ってきてないんだよ。え、琴美ちゃんの水着姿なんてめったに見れないぞ。あ、そうか。こうなったら琴美ちゃんの水着に隠しマイクを仕掛けるってのはどうだ。いや、それ意味あんのか。ピンマイクじゃあるまいし、バカなこと言うなよ。いや、職員室で隠しマイクを仕掛けて定額になったりなりかけたジンパチならできる。ねえ、私たちをほっといて二人で楽しそうに話してない。悪い悪い、ちっとも楽しい会話じゃないよ、まったく。まあそうだろうな。健太くんたら。いいね、これブス島マーク必要かな。まあとりあえず大丈夫だろこれは。でもこの水着いいのかこれ。まあ水着ですからねこれね。キャッ、健太くんたらね。それ、おい健太、こっちにもボールを回せよ。なんか健太くん、今日はやけにはしゃいでるわね。あけみちゃん、僕がその理由を教えてあげようか。ううん、別に知りたくないから。この女もすげえな。あ、そうなの。あけみ、はしゃいでるのは俺だけじゃないだろう。私は夏休みの間もずっと塾通いだったから、なんかすごく楽しくって。あー、なるほどね。琴美ちゃん勉強しすぎなんだよ。だって3年生の夏休みは勝負の分かれ目って言われてるでしょ。間違いねえな。それは間違いねえな。ダメダメ、健太くんにそんなこと言っても理解できないから。失礼な。受験組の人たちって10日の登校日にちゃんと来るのかな。私はちゃんと行くつもり。友達に会えるのも楽しみだし。私も行くわよ、テニス部のミーティングがあるから。健太、お前はどうするんだ。寝てる。健太くんは暇だから来るに決まってるじゃない。そう、真面目だね。わからないぜ、こう見えても俺は多忙なんだ。一人で家にいるよりマシだと思うけどな。あけみ、何か俺に恨みでもあるのか。直接的にはないけど間接的にはあるわね。そうなのね。ややこしい言い方だな。あけみちゃん、健太くんに何かされたの。ほら、あけみ、琴美ちゃんの前で変なこと言うなよ。テニス部の部室からウェアが盗まれた時の話を忘れたの。あれ、そんなことやってるの主人公。だからあの話は嘘じゃないってば。健太くんが変なことを言うから私が用務員のおじさんに怒られるんだ。ああ、そういうこと。あ、その話は知ってる。用務員のおじさんがテニスウェアを持ってるのを見たって言うか。あ、飛ばしちゃったよ。廊下で伊作とすれ違った時に慌てて後ろへ隠したけど、確かにあれはテニスウェアだった。テニス部の部長としてその話を聞き過ごすわけにはいかないもの。何、伊作着るの。いや、何に使うんだ。まあ何に使うんだろうな。あ、あけみちゃん、あの怖い用務員のおじさんのところに行ったの。ううん、顧問の先生に相談しただけ。そうよね。びっくりした。もう伊作怖がられてんだな。気持ち悪がられてんじゃなくって。そうしたらあのおじさんカンカンに怒って、そんなことを言った部員をここに連れてこいって。それで明美の名前を教える先生も先生だよな。仕方ないわよ、吉沢先生だってまだ若いじゃない。きっと用務員のおじさんの剣幕に圧倒されたんだわ。あー、ちょっと言い訳にならんなそれはな。
それでどうなったの？部室に三木原明美はいるかって怒鳴り込んできたわ。はあ。まあ怖い。1時間ぐらいかしら、私の体をじろじろ見ながら説教されたのは。ひどい話だな。ちょっと健太君にだって責任があるんだからね。俺は本当に見たんだってば。まあどうして私が最近の娘は体だけが大人で頭の中は空っぽだなんて言われないといけないの？私もね、一度だけあのおじさんと話したことがあるの。はあ、川富ちゃんか一作と話をしたっていうか、つい口から言葉が出て。どうして？ケンタ、どもるなよ。学校の階段で下から私のスカートを覗くようにしてたから。それはダメだな。ぬわんだって。思わずやめてくださいって、うん、それどうなったの？用務員のおじさん、すごく怖い顔で私を睨んで、俺はただゴミを拾おうとしただけだって。あの野郎。後で用務員室に来いって言われたけど、怖くて行かなかったの。まあ、行かなくて正解だろ、そりゃな。当たり前だよ、用務員室なんて一体何されるかわからないぜ。あのおじさんの目、すごく怖い。まあ、プロだからね。うん。なんか、プールに来てるのに話が危のがりになってきたわね。ごめんなさい。琴美ちゃんのせいじゃないわよ。すべては健太くんが悪いんだから。どうして俺が悪いんだよ。元はといえば、健太くんが見間違えたことが発端の話でしょ？ねえ、そろそろ話題を変えようよ。そうね。じゃあ、付き合ってる人の話なんてどう？もう勝ち組のなんか余裕のあれですね、これね。え？私は彼氏がいないから。僕もいない。右に同じ。やだわ、私だけなのね。チェッ、勝ち誇った笑みを浮かべてやがる。ケンタ、楽しかったな。楽しそうだな。でもな、楽しかったけど後半はアーキメののろけ話を聞かされた。ケンタ君がいろいろと聞くから答えてあげただけじゃない。なんか余裕ですね、ほんとね。その割には危機として話してたような。そんなことはないわよ。まあ一番楽しい時期だろうね。うん。アーキメの彼氏って本当に大学生なのか？そうよ、私は年上の男の人じゃないとダメなの。ほう、本当本当に？何を、どうしてそんなことを聞くの？ケンタ、いい加減にしろよな。だってさ。そうそう、ジンパチ君、一つだけお願いがあるんだけど。え？今日のこと学校新聞に書かないわよね。どうしてダメなの？書かれるとちょっとまずいのよ。内緒で来ちゃったから。何がまずいんだよ。いいの、ケンタ君は気にしなくて。あー、いや、なるほどね。そうか、うんうんうん、残念だな。さてと、そろそろ家に帰って彼氏に電話をしないと。そう言うと、アーキメは自慢げに愛用の手帳を取り出し、芸能人のごとくスケジュールを確認している。明日もデートだし、明後日もデートだわ。勝手にしてくれと俺は心の底から思っていた。すごく楽しかったわ。どうもありがとう。はい、楽しかったでございますね。よかったね。うん。琴美ちゃんもよかったらお茶でも飲んでかない？ごめんなさい、今日はピアノの先生がうちに来るから。金持ちだな。あ、そうなんだ。健太くん、また誘ってね。はい、はい、喜んで。泳いだ後ってどうして体がだるくなるんだ。わかるね。普段運動していない証拠だよ、ジンパチ。それなら健太だってしてないじゃないか。ああ、次に琴美ちゃんと会えるのは登校日だろうな。あ、また人の話を聞いてないな。まあ、どうでもいいわ。え？もういいや、僕たちも帰ろうぜ。帰りましょう。はい。8月5日午後4時30分。おお、ジンパチはああ言ってるけど、泳いだ後ってのは本当に体がだるくなる。うん、それにしても琴美ちゃんの水着姿可愛かった。おう、そういえばジンパチのやつ今日もカメラを持ってなかったな。琴美ちゃんの水着姿なんてめったに見れないのに写真の1枚撮らなかったぞと。うん、またちょっといろいろ調べていきましょう。いやー、でも今回ずいぶん長いね。やっぱりプロローグがこうキャラクター紹介みたいな感じなんですよね、確か。うん、一線座るよ、ベッド。よいしょ、はいはい。
まあ、この辺はあれですね、どこか調べりゃいいんだろうけど、あれ、見慣れた部屋ではあるがなぜか違和感を感じてしまう。プールに行く前とどこか違うような気がするのだ。机の上に何か置いてある。これか。お、机の上に置いてあったのは可愛らしい封筒であった。うちの母親は日々の郵便物をそれぞれの部屋に郵便局員のように届けてくれるのだ。いいお母さんですね。もっとも父親宛ての手紙だけは中身を確認してから渡しているようだが。取る。ん、どれだ。ずいぶんと女の子してる封筒だな。ん、まさかラブレターとか。差出人の名前は書いてないぞ。おお、あれこれ考えるより開封した方が早そうだ。俺は手紙を持つ手が自分でも恥ずかしくなるくらい震えているのを感じていた。あなたのことが好きです。登校日の夕方5時に急行車の5階音楽室で待ってます。お、ラブレターだ。生まれて初めてこんな手紙もらってしまった。お、誰がこんな手紙をくれたんだろう。琴美ちゃんかな。ははまさかね。10時の午後5時急行車5階音楽室か。おお、あ、こうなるんだ。あの前に98番っていうのは確かね、あれなんですよ、なんだっけな、全部インターフェースが1個になってたんじゃなかったかな。98番でもよかったのかな。あのまあ今更ですけどね、まあとりあえずこれでいきましょう。ちょっとね、これ画面枠に出しておきます。よいしょ。8月10日登校日。学校に着いたばかりでなんだけど、早く5時にならないかな。あら、健太くん。あら、先生だ。あ、高島先生。おー、とりあえず見とくか。健太くん、どこを見てるのかしら。父です。女性というのは男の視線に敏感である。あ、確かにね。うん、先生の豊かそうな母乳がスーツの下で隠されているはずである。見てえな、おい。まあいいや。先生、琴美ちゃん学校へ来てます？まだ教室へ行ってないから分かりませんけど、浅川さんのことだからちゃんと来てると思いますよ。優しそうな先生ですね。もし琴美ちゃんが学校に来てなかったら、手紙をくれたのは彼女なんじゃないってことになるなと。うん、それじゃ健太くん、私は職員室に行かないと。はい、俺も教室へ行こう。登校日といっても授業を行うわけではなく、単に高島先生が夏休みの正しい過ごし方について話しするだけである。しかし俺の頭の中はあの手紙のことしかなく、高島先生の話も上の空であった。ようやく高島先生の話も終わり、あとは5時になるのを待つだけとなる。うん、旧友達のほとんどは帰途につき、うん、教室には何人かの生徒を残し、たちしか残っていないと。考えてみたら、旧校舎の入り口は鍵がかかってるんじゃないのか。そう考えると、いても立ってもいられない気持ちになる。まだ5時まで時間はあるが、今すぐにでも旧校舎へ行き、施錠の可否を確かめたくなってきた。俺が教室を出ようとした時、オーラン学園の生徒でもあるにもかかわらず、キーな格好をしたやつが近づいてくる。ケンタ、まだ教室にいたのか。来たね、宗光。いいんだよ、俺の登校日はまだ終わっていない。え、なんでもない。それにしても、ケンタが登校日に来るなんて意外だな。もっとも高島先生の話をちゃんと聞いていたかは知らないが。うるせえ野郎だな。まあ僕にはケンタが学校へ来た理由がわからないこともないかな。なんだよその理由って。琴美に会えると思ったんだろ。バーカ、今日はそれだけじゃないんだよ。もうとりあえずプールへ一緒に行ったからってあまりいい気にならないでほしいな。もううるせえ野郎だな。人のことをあれこれ言う前に、その見苦しい制服を何とかしろ。この服を着て学校へ行かないとパパが怒るんだ。理事長かなんか知らないけど、自分の息子だけ制服を変えるなんて異常だぜ。パパの悪口を言うな。こいつどうしようもねえあれだな。だいたい長袖なんか着てて暑くないのかよ。メッシュだから暑くない。
チェ、ボンボンは嫌だな。ところで健太、琴美を知らないか？知らないよ。そうか。お前に聞いた僕がバカだ。ムカつくな。琴美ちゃんどうかしたの？今日の琴美、なんか様子が変なんだよ。どうして？それが分かればこんなに心配などしない。まさか俺に手紙をくれたことで悩んでるとか。気味が悪いな。鼻の穴が大きくなってるぞ。ほっとけ。あ、いなくなったや。やっぱり琴美ちゃんが俺にラブレターを。よそう、違った時に落ち込んでしまいそうだ。健太くん、まだ帰らないの？あ、高島先生、もうみんな帰ったわよ。そうみたいですね。そうみたいですねって、もう4時ですよ。ええ、もう少し学校にいます。もしかして健太くんなの？え？ごめんなさい、何でもありません。高島先生、何を言いかけたんだろう。まだ早すぎるけど急行車に行ってみようかな。なんか心臓がドキドキしてきたぞ。俺は校舎の裏手にある雑木林を通り、雑木林か、急行車へ向かっている。顔では平常を装っているが、心臓の言葉高まるばかりだ。急行車が立つ前はこの雑木林も学校の校庭だったらしい。俺だけその雑木林の中にある朽ち果てた焼却炉にちらりと視線を向けた。腐った枯れ葉が敷き詰められていた地面に焼却炉は佇んでると。ちぇ、変なこと思い出しそうだ。去年の夏、人気のないこの場所で一人の少女が殺されたのだ。俺はときめく気分が薄れるのを覚え、とっさにその焼却炉から目を離した。腐った枯れ葉を踏みしめる音だけが静まり返った雑木林にこだましている。静かだな。ようやく俺は5階建ての木造校舎の前にたどり着いた。目の前には大きな扉がピタリと閉ざされている。おお、怖いね。こう見ると急行車の中に入れなかったらここで待っていればいいだろう。そう思いつつ俺は古びた扉に手を伸ばした。よいしょ。怖っ。あれ、開いてる。急行車は入れないことは俺は1年生の時から何度となく聞かされてきた。開いてるんだから入っていいんだよな。そう考えた俺はわざと大きく両開きのドアを開いた。少しだけ開けて中に入ると何か悪いことしてるような気になるからだ。手紙をくれた女の子だってこうしておいた方が入りやすいだろう。誰に言うでもなくそうつぶやくと、俺はカビ臭い空気を感じながら急行車の中へ入っていく。うわー、なんか嫌な独特な匂いしそう。誰も定められた運命から逃れることはできない。そう、たとえ扉の向こう側に不幸が待ち伏せたとしても。あなたは操られた人形のようにその扉を開けてしまう。ほら、あなたの手が今まさに扉のノブに触れようとしている。イサクと、ここでタイトルって感じですね。いやー、実に長いプロローグですね。実はね、もうかれこれもう1時間以上収録しております。これ俺は手紙に書いている通り階段をきしませながら5階へ登っていく。幸い音楽室らしい教室はすぐに見つけることができた。薄暗い部屋に入ると、最初に俺を出迎えてくれたのはむせるような熱気だった。うわ、夏だもんな。まるでサウナだよこれは。そう考えながらも俺は無意識のうちに壁のスイッチを押し上げようとしている。グローランプが瞬いた
と思うと、部屋の中がパッと明るくなった。使われていない校舎の電気がつくなんて不思議だな。俺はそうつぶやくと古めかしい蛍光灯をぼんやりと見つめた。その黒ずんだ蛍光灯はちらりと輝く瞬くような感じで光を放っている。百歩譲っても愛の告白にふさわしい場所だとは思えないぞ。ケンタ、てんてんてん、なんか気味が悪いな。おっと、まだセーブできねえか。とりあえず調べていきましょう。埃だらけのパイプ机が無造作に転がっている。かつてはこの机にも持ち主がいたのだろう。グランドピアノが最後の音を奏でたのは何年前のことだろうか。クラシックに興味がない俺でもベートーベンくらいは知っている。傾いたパネルが今にも床へ落ちてきそうだ。錆びついた鉄の足がついた黒板に五線譜が引かれている。だ、誰か来た。どうして俺は息を止めてるんだろう。あ、琴美ちゃんだ。あ、健太くん。二人は見つめ合ったまましばらく何も言うことができない。なんかちょっとムッとしてますね。あのすっごく嬉しいよ。まさか琴美ちゃんが俺にあんな手紙をくれるなんて。健太くん、ふざけないで。ちょっと怒ってますね。手紙をくれたのは健太くんでしょ。本当に絵ですね。さっきのあれ、なんか会話の内容が変だな。どういうこっちゃ。健太くん、どういうことか説明して。なんか怒ってるみたいだぞ。この間プールへ行った時に写真を撮ったのね。はあ、琴美。あ、宗光じゃん。宗光くん。琴美、こんな場所で何をしてるんだ。私、健太くんに。宗光、邪魔するなよ。僕が邪魔だって。はい、すっごく邪魔です。ひどいわ健太くん。だって邪魔じゃないか。健太くん、私を困らせて何が面白いの。俺が琴美ちゃんを困らせる。琴美、健太に何をされたんだ。言ってくれ、僕たちは幼馴染じゃないか。もうめんどくせえやつだな。そう言うと琴美はちらりと俺の顔を見る。宗光、どうしてお前がここに来るんだよ。琴美の様子がおかしいと思って後をつけてきただけだ。ドヤ顔で言うなよ。あなたたち、ここで何をしてるの。お、今度は先生の声だな。あれで、高島先生。健太くんに、浅川さんに、宗光くんね。何がどうなってるのかわからなくなってきた。まさかあなたたち3人であの手紙を書いたのかしら。ああ先生、手紙って何のことです。先生も手紙をもらったんですか。ああ健太くんね、こんないたずらをしたのは。ちょっと待ってよ、俺だって手紙をもらったんだぜ。え、本当だっては。健太、手紙を持ってるなら僕に見せてみる。なんでこいつに見せなきゃいけねえんだよ。ウィンドウで、あれ、どこ行っちゃった。健太、いいからその手紙を見せろよ。見せたいんだけど、どこでやったらいいんだ。さっきアイテムウィンドウがね、この辺に置いといたの消えちゃったんだよな。これドラッグしてね、こういう風に持ってくんですよ、ウィンドウから。ほれ、アイテムを使う、うん、ドラッグじゃねえか。見るからにめめしい封筒だが。うん。おお。なんだこれは。ラブレターじゃないか。そんなことを堂々と言うなよ。ラブレターですって、あなたのことが好きです。登校日の夕方5時に旧校舎の5階音楽室で待ってます。読むなよバカ野郎。しかしワープロを使ったラブレターなんて気持ちがこもってない。こいつドヤ顔腹立つな。お前に文句を言ってもらうために見せたんじゃない。返せよ。きっと誰かのいたずらだろう。ほら、健太くんも手紙をもらったの。もらいましたよ。ほら、その手紙をもらったから健太くんはここへ来たのね。全くその通りでございます。あれ、お、この声は、まあ、赤川さん。まともな会話をしているわけでもなく、なおかつ誰も音楽室へ、いや健太、一体どうなってるんだ。どうしてみんなここにいる。
僕は琴美のことが気になっただけだ。赤川さんはどうしてここに来たのかしら。それはなんか、リカは頬を赤くしてなぜか俺の顔を見ている。あら、ケンタ君が知ってるみたいね。先生、俺は何も知らないよ。ひどい、ケンタ君ったら。いや、本当知らないもんな。俺何かした？ケンタ君、リカに手紙をくれたもの。は？リカちゃんにもあんなやらしい手紙を。え？いやらしい手紙だって。みんな何を言ってるんだよ。赤川さんにもってことは、琴美もケンタからいやらしい手紙をもらったのか。琴美、その手紙を見せてみろ。ケンタ君、見せてもいい？いや、聞かれても俺が出した手紙じゃないから一時断らなくていいって。本当にそんな感じだよな。何何？お前のいやらしい写真を持っている。詳しく知りたければ登校日の夕方5時、旧校舎の音楽室に来いだと。あれ、リカの手紙とは全然違うよ。リカちゃんの手紙は何て書いてあったの？そう聞かれてもリカはもじもじしてるだけで答えようとしない。あれあれ、あけみちゃん、 あら、あけみちゃん、みんなここで何してるの？何してるって、なんかね、何って言われても困るわ。本当ですね。琴美は誰かに助けを求めるように周りにいる人たちを見回した。三木原さんも誰かから手紙をもらったのかしら。その言葉を聞いた明美の顔は一瞬こわばらせたが、すぐいつもの表情に戻る。高島先生にここへ来た理由を言わないといけないのかな。別に無理にとは言いませんけど。明美の口調は柔らかかったが、言葉にトゲがあるように感じてしまう。明美は大人びた視線を俺に向けている。どうしてみんな俺を見るのか、その理由が一向にわからない。旧校舎の入り口が開いてるから絶対に誰かいると思ったわ。みんな手紙をもらってここへ来たみたいね。はい。そう言うと高島先生は不思議そうに首をかしげた。胸三つ。その時である。突然廊下からバタバタと騒がしい足音が聞こえてきた。こらー、芹沢美代が来てやったぞー。元気いいな。美代、あれ、あい、なんだよ、でかい声出して。お前ら複数なんて卑怯だぞ。トンチンカンですね。ミオ、どうしたの？どうしたもこうしたもあるかよ。ふん、相変わらず言葉遣いが悪い。宗光、ちょうどよかったよ。何がだ？前々からお前を殴りたいと思ってたんだ。俺も参加するよそれ。僕を殴るだって。何こいつビビってんだよ。芹沢さん、およしなさい。あれれ、先生まで来るなのか。ミオはさっきから何を言ってるんだよ。ケンタ、お前まで私の敵だとは思わなかったぜ。落ち着いてよミオちゃん。あなたたちここで何をしてるの？榊さん。あら、ミユキは誰がいるのかを確認するかのように一人ずつ顔をじっと見ていたか。誰かのいたずらなのね。独り言のように言うと、氷のような瞳で暗く濁らせたか。お、榊さん。俺が話しかけてもみゆきは返事をしてくれるとは思えない。誰だよ、私と喧嘩がしたいやつは。誰だ。同じか。みんなここで何をしてるの？この声ジンパチか。ジンパチ？ケンタ、一体どういうことなんだい？ケンタがみんなを呼んだんだろ？どうしてだよ。だって僕、ケンタから手紙をもらってここに来たんだぜ。いい加減にしてくれ。やはり思った通りだな。なんだよ、ジンパチも喧嘩を売られたのか？どうして僕がケンタと喧嘩するんだよ。二人だけでしたい話があるから旧校舎に来てくれって書いてあったんだ。ミオは誰に喧嘩を売られたって言うの？そんなの知るか。登校日の午後5時にここへ来いと書いてあったんだ。ケンタだな。
きっと勝手にすんなよ。宗光、俺がもらった手紙をさっき 見ただろうか。そんなことはどうでもいい。私と喧嘩したやつは誰なんだ。皆さん静かにしなさい。めったに聞くことができない高島先生の大声で音楽室の中はしんと静まり返った。ちょっとこれどうなってんだよ。あ、ここでセーブできますね。はい、ということでですね、多分これでほぼほぼプロローグが終わりだと思います。ずいぶん長く収録しちゃいましたけど、まあとりあえずプロローグなので、次回からゲームをスタートしていきたいかと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼いたします。ブス島でした。ではでは。常識では考えられない発言、コンストラクションブス島。あなたが体験するのは明日かもしれない。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価をしていただくと今後の励みになります。よろしくお願いいたします。